音楽で、はい、のりやきさんが成し遂げたいことを、音楽で何がしたいですか、はい、という質問なんですけど、いやだからね、それはね、革命なんですよ。ね、革命。今のこの本当にフェイクだらけの日本の音楽シーン、やっぱ誰かが革命を起こさなきゃさ、もう変わらないじゃないですか。もうそれはね、やっぱのりやきが革命やんなきゃいけないわけですよ。音楽で革命を起こせるんでしょうか。いやだからそれは起こさなきゃダメでしょ、やっぱそれは。逆に音楽でそういったこと、音楽にそういった力がないって思ってるんだったら、そいつは多分ミュージシャンじゃねえと思うしさ。もちろん中に音楽やってて、そう音楽に何かを変える力があると思えない人もいるかもしんねえけどさ、まあ、そいつは多分ミュージシャンじゃなくてさ、タレントとかアイドルとかそういった別の人種なんだと思うしさ。うん、のりやきはね、やっぱ革命起こして変えていけなきゃなんねえと、それが使命だとね、うん、思ってる。のりやきさん、すごくそのまあこういったなんですけども、すごく自信家というか、いい意味で自信に満ち溢れているように見えるんですが、その自信っていうのはどこから来てるんですか。だからどこからっつうか、だからやることやってんすよね、やっぱ。あ、すいません、ちょっとヘリで聞こえないんで、声張ってんじゃないですか。だからやることやってんすよ。もう一回。いやだからやることやってるわけですよ。だから俺もだから、それがね、やることやって、ただそれだけのことなんだけど、それがね、まあ自信あるように見えるってことにね、まあ、繋がってんのかなって、そういうことじゃないですかね。やっぱスポーツの世界でも何の世界でも、世界のトップでやってる人たちってのはさ、やっぱやることやってるからこそ、そういうふうに自信あるように、自信にあふれたプレーできるんじゃないですか。イチローさんとかあの辺の人たちも、あ、イチロー、やっぱイチローくんとかね、やっぱすげえ近しいものを感じるっていうかさ、やっぱあの世界のトップで走り続けてる姿、未来の自分を見るような感じあるよね、やっぱ彼見てると。だからやっぱね、イチロー君とは、まあ、近いうち対談とかそういうこともね、まあ、あるかもしんねえし、その辺俺もすげえ楽しみにしてんだけど、話合いますかね。いやそれはね、やっぱあなた必然的にやっぱトップを走ってる人間同士共感すること、いっぱいあるんですよ。やっぱ孤独ですとかね、やっぱトップゆえの、やっぱ孤独ですか。全ての人たちとのファンみんなとの、まあ共感つうかさ、一体感、そういうのがさ、やっぱ上に行けば行くほど薄れちゃうわけじゃないですか。やっぱそういうことに関するさ、孤独感っていうのはさ、やっぱトップ走る人間にとってやっぱ必ずどうしてもあってしまうもんなんですよ、やっぱ。なるほど。